ニュージーランドの公用語の一つ、マオリ語で歌っているのは、佐賀市の久保泉小学校の児童です。ニュージーランドのホストタウンになっている佐賀市は、県と共同で来年のオリンピックで陸上代表チームの事前合宿を受け入れる予定です。コロナで交流ができない中でも、動画で選手たちを応援したいと、今朝5年生23人が運動場に係留したバルーンの前で、ニュージーランドで人を応援するときに歌われる国民的な歌を歌いました。言葉が違うので覚えるのが難しかったりしたので、ちょっとそこはちょっとたくさん練習しました。頑張ってほしいと願いを込めて歌いました。動画はニュージーランド陸上競技連盟に送り、選手に届けられるということです。